はい、どうも皆さん、ミルスケ太郎です。ということでブラックバード編やります。今回はショットの後に、約束ということですね。まあ軽編ですかね、これはね。そうだよね、うん、軽だと思います。まあ行きましょう。スープラ、もうすぐですね。ああ、今週中には800馬力で走り出すだろう。来いよ、いいもの見せてやる。スープラの最終仕上がりまで俺が預かってる。いいぜ、今夜あたり乗ってみるか、ブラックバード。いいです。他人の車に乗るのは好きじゃないし。本当に好きなんだな。お前はあの Z が。Z に乗ってみろと言われただろう、高木に。言われました。でも断りましたよ。やっぱり怖いか。怖い？最高レベルに達したと思っている自分のマシンがあっさり色あせてしまうことがさ。今さら何を恐れる。数々の修羅場をくぐり抜け、湾岸の帝王と呼ばれた男が。乗ってみろよ、あの悪魔の Z に。心惹かれたならばそれもいいだろう。スープラのボディ完成したよ。セッティングが決まればマジですげえ車になりそうだよ。あの車って Z より早く？わかんない。でも早くなる予感はする。あの車の最終セッティングに手を貸すのは複雑な気持ちなんだよ。弾む心と怯える心。でも自分の手であの車を早く仕上げたい。ブラックバードが Z に？高木さんの OK が出たんだ。 Z はずっと高木さんの工場に預けていたから。レイナ、お前の R 貸してくれよ。あとを追おう。はい、 Z です。行きましょう。初めて乗ったこの Z は。そうですね、ほぼ思った通りですよ。なんか軽く言ってくれる。じゃあ。手のひらから感触が消えない。
今となってはパワーもないし戦闘力も低い。なのにこんなにパーフェクトと思えた自分のマシンが一瞬で色褪せてしまうかのような。これから C1 に行きましょう。俺を隣に乗せて撃墜シーンを見せてくれるってわけか。スープラは知り合いですか？ああ、正確には昔の仲間の息子だ。名前ぐらいは知ってるだろう。かつて幻の最高速ランナーと呼ばれた相沢光一の息子だ。よく知ってます。いいですか、本気で言って。もちろん本気モードで言ってくれ。俺個人のしがらみと今夜のお前の走りは関係ない。はい、ということで変わらず行きましょう。思ったより早く会いましたね。この車がブラックバードです。迫力あるな、こいつ。どうした？行かないのか？もう一台を待ってるんですよ。ブラックバードも、そして僕も。ここまで首都高にこだわるのは、死んだ親父のことだけじゃなく、自分がその車と走りたかった。いつか必ず出会えると思っていた。時代を超え走り続ける奇跡のマシン、その名も悪魔の Z。 よし、行こうぜ。どうぞ。呼んでこいけ、非日常の一瞬の魔の時。早いんだな、泣きが入るのが。達也さん、正直言ってここから先は責任持てません。だけどいいぜ、踏んで。今夜お前の隣に乗った時から俺はそのつもりだ。最後まで付き合うぜ、ケイ。さあ行きましょう。
だからが怖い。よいしょ。あー怖え。怖えな。しまっているんだ、ケイ。その車はもうまっすぐすら走らせられない。なぜ彼は急に終わった車をあそこまで走らせようとしてたのに。たった一晩であっという間に失速していくその姿、乗り手の心が失速した。もうこれ以上走れない。惜しいよな、こいつを潰しちまうのか。仕方ないですよね。ここまで行ったら何やってもダメです。絶対に治りません。未熟だったんです。全て未熟ゆえ一台の車を再起不能にしてしまった。違うだろう。もし未熟なものがあるとしたら、それは技術じゃなく心だろう。最後の最後で引いてしまったお前たちの心だ。お前たちは教えてやれなかった。走り続けていくことで見えてくる世界があること。シルバーなんですけど、悔やまれるな本当に。これは2度同じことをした。悔やまれますね。